皆さんこんばんは。ゆっくり霊夢です。ついに部屋にゴキブリが出た、マリサだぜ。叩き潰せ。洗剤スプレーして退治したわ。前回のウイニングポスト。前回は高松の宮記念でした。ライジングさん、復活の勝利だったな。3歳馬のトライアルもいい感じでした。アローオブファイアが弥生賞を、ミラージュミサイルがクイーンカップを勝利したな。今回はクラシック開幕。待ってました。果たして2頭の運命やいかに。この動画が面白ければぜひコメントやチャンネル登録もお願いします。動画作成のモチベーションになります。それでは本編スタート。まずはヨークが誕生です。みんな可愛いねー。食べちゃうぞ。キモ、ライジングさんとアローオブファイアの下はさすがの評価額だったな。一頭を買ってよかったわね。さて橋田先生が来ました。ライジングさんを受け継いで一安心した表情に見えるわね。顔変わらないから。ここはゲート特訓を獲得。さてライジングさんはチャーマンズじゃなくてビクトリアマイルにするぜ。言えてないぞ。さてミラージュミサイルを桜花賞に使います。まずはマリーンカップです。ここは2番人気5番人気です。クイーンビー頼むぞ。屋根は岡部&河内です。岡部岡部。それ腹だな。内からマリサクイーンビー。チャリオペアはバブンの最落ち。接近接近。内から乱れ好き。効果は今一つのようだ。ダート馬は意外性がないな。もっと沸かしてほしい。おまゆう。さて桜花賞です。ミラージュミサイルです。ここは的場さんです。初代カグラミ豊かちゃんだな。2番人気はアイドルマリーでした。初代の馬だったな。あとは北斗ヴィーナスか。吉富乗ってるから人気ないけども、機種補正強すぎるからね。仕方ないね。さあ頑張れミラージュミサイル。自慢の末脚を見せるミラージュミサイル。3歳牝馬クラシックの第1弾、阪神競馬場に春の訪れを告げる桜花賞です。まだあどけなさの残る乙女たちが栄冠を目指して今年も阪神の坂越えに挑みます。さあ乙女の夢舞台桜花賞。応援1番ゲートに入って体勢が整いました。さあスタートどうだ。なんとも言えないわね。ヤンゲストシチー、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよくヤンゲストシチー行きました。ここは先行作か。5番手当たりだわね。白い帽子くりげの馬体をマンマークだ。的場さん怖すぎんよ。車台神楽その後ろ先手を取ったのはヤンゲストシチー。さあ最後の直線忍び寄ってミラージュミサイル。車台神楽の真後ろにいる。弾幕発射。さあ直線コースに入りました。ここで先頭変わりました。ニコニコじゃないか。さあどうだ。ミラージュミサイル残り 200m。 先頭は依然としてうわぁ。2番手はミラージュミサイル。とてつもない強さ。スラーはやめてくれ。ここは4馬審査の2着目。悔しいです。まあ力は示しただろう。ミラージュミサイル車台神楽。お前コメント今打っただろ。バレたか。完全に力でねじ伏せました。悔しい。 NHK からオークスを使うわ。強行軍で草。さてお次は2勝クラスのライズスパークと皐月賞のアローオブファイアだぜ。頼むぞクラシック初戦。岡部に全て託す。仕上がりも完璧だわ。まずはライズスパークです。外国産馬です。ここは1番人気だな。屋根はまさか柴田にしました。よく乗りに来てくれたな。そりゃおまんじゅう牧場を要している将来有望な馬主だからな。牧場名の緊張感のなさよ。キングオブレイムファームにすればよかったわね。ザッサ、こげ抜けるわ。ブコネキやめろ。ライズスパーク外から接近。これはいい感じですね。外から捉えたぞ。これで3勝クラスへ。ここから飛躍のシーズンになるか注目。さてアローオブファイアです。皐月賞だな。相手はいつものウィナーズサークル、桜北東か。ドクタースパートもいるな。史実の皐月賞馬ね。地方出身で幅広い距離で勝ってたな。しっかり的場が乗ってるな。怖いな怖いな。指示はウンドレにしようかな。インデ。先週の桜花賞に続き、今週はボバのクラシック第1弾皐月賞。最も速い馬が勝つと言われるこのレース。中山のさあ最後は大外枠の抑えちジョージ。ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。滝が揃った見事なスタートをしました。さあ内からこうスタート。いいぞこれ。ナルシスノワール前に行きそうです。セシルタイロン黄色い帽子のナルシスノワールを追いかせるんだ。こじゃれたフェードで3コーナーから4コーナーへ。さあ番手のアローオブファイアだ。申し分ない位置取りだ。青ダイヤのウィナーズサークルも来てるな。ごくりリードを広げていく。内を通ってアローオブファイア。さあ最後の直線。ここから動いたアローオブファイア。しかしウィナーズサークル接近。内か外か。
いけー、わっしょいわっしょい。外か、アローブファイアにバンテッシュ、ブームしっかり捉えられたな。先頭だ、ウィナーズサークル、ゴールイン。2着はアローブファイア、3着に桜北斗。こりゃダービーも持っていかれるな。ダービーは史実個性でやられそうね。こちらはマイル路線に切り替えよう。ということはミラージュミサイルと当たるのね。この馬には G1 を取ってほしいからな。というわけで NHK から安田にするぜ。そもそもダービーだと距離もたないわね。さて種付けの時期になりました。一頭にはマルゼンスキーを、クリシアヒマラヤにはリブリアをつけました。ステークスで爆発力30は期待だわね。ステークスは草。さて気になるヨークがいたから買ってみるわ。珍しいこともあるのね。お爆心王か。 3A3 級だぜ。こりゃタフに走ってくれそうだわね。有馬は使わないから安心してくれ。母としても期待だぜ。ちょっと気が早いわね。とはいえデビューが楽しみね。さてレースです。府中ステークスにマルガイのライズスパークを使います。ここは2番人気でした。さっとオープンまで行こうぜ。さあ最後の直線、外からライズスパーク。外からメジノクラナック、セシルルック先頭、残り 200m ライズスパーク。電撃の末足が炸裂。まあまあ普通の末足だわね。余計なことを言うな。しかしこれは振り切るぜ。ライズスパーク瞬く間にオープン入り。いいわね。さてお次はブリリリリアントステークスに、マリサクイーンディーが出走です。漏らすな。ここは2番人気、勝ち負けでしかない。見ようぞ。さあ最後の直線、抜け出すぞマリサクイーンディー。そら来い、ウィンズのおじちゃんやめろ。抜け出せるのか抜け出せないのか。ああ、飲まれちまった。いい加減結果残してほしいわね。まあまあ優しく見守ってあげてよ。さて最後は NHK マイルカップです。ミラージュミサイルとアローブファイアの激突だな。いいでしょう。ミラージュミサイルは豊かにしたぜ。的場に視線戻すの忘れてたわ。忘れるな。さあ人気はどうだ。人気はアローブファイアの方だな。ミラージュミサイルも引けは取らないはず。あとは名手2名に任せるのみ。岡部と豊かなんて贅沢にも程があるぞ。勝谷で言うと松のご飯大盛りね。それただの大食いなんよ。100円引き券もらうの忘れんなよ。東京競馬場は、さあ最後は大外枠のシャワーカフェ、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。さあスタート決めたぞ。7枠に遠い感じ。まずは先行争い。前に行きそうです。占領役者釣りかけていきました。先手を取ったのはミラージュミサイルは控えたな。アローブファイアもちょっと抑え気味だわね。これは果たしてどうなんだ。足は増すのは勘弁してほしい。ほぼ平均ペースで進んでいます。さあ4コーナーカーブ。7枠の内がアローブファイア、外がミラージュミサイルね。まずまず射程圏って感じだな。さあ最後の直線、これからです。占領役者先頭、外からアローブファイア、いい足で上がってきたぞ。アローブファイア、まだ後方、これはバンジキューズ。外からバリエンテ、あと 200m、占領役者。ミラージュミサイルも後方から接近、ミサイル発射。しかし炎の矢の勢い止まらない。よしよし振り切ったぞ。決めたのはこちら、アローブファイア待望の G1 であります。これはお見事、岡部岡部。いやー G1 勝利は気持ちいいわね。G1 の大舞台で、見事一番人気に応えました。3頭目の G1 馬だな。おまんじゅう牧場の勢いは止まらない。おまんじゅう牧場生産のアローブファイア、見事な G1 勝利でした。というわけで今回はここまでです。皐月賞、桜花賞2着でどうかと思ったが3歳馬も頑張ってくれたな。ほんそれ、今後の活躍に期待。チャンネル登録と高評価もお願いします。それでは皆様、ご視聴ありがとうございました。